春の京都は輝きます。今年2024年の桜の開花は昨年より大幅に遅れました。3月31日に丸山公園の祇園しだれのライトアップを撮影しました。翌4月1日は曇天の昨日とは打って変わって良い天気。今回の撮影は1泊2日で計画していました。そこでこれはチャンスと朝一番に祇園しだれの撮影に再び丸山公園に向かうことにしました。四条通りを通信する203系統で祇園へ向かいます。祇園交差点を左折し祇園シーバス停に向かいます。今回初めての乗車なので1日乗車券を読み取り機に通して下車します。八坂さんに到着したのは午前8時。昨日混み合っていた八坂神社の境内もこの時間帯は人気も少なくゆったりとしています。八坂神社から丸山公園に入ります。開店前の露店を抜けると、左手に祇園しだれが現れます。青空をバックに祇園しだれが映えます。祇園しだれに関しては、京都夜散歩第38回京都祇園丸山公園春のライトアップ2024で詳細をお話ししています。概要欄に URL を貼っておきますので、興味のある方はご覧ください。公園内のしだれ桜を見てまいりましょう。丸山公園の桜をお楽しみください。
公園の奥に進むと少々開花が進んでいました。朝露が桜の花弁に水玉を作っていました。早起きは三文の徳ってやつですね。良いものを見ることができました。昨日までつぼみだった桜たちも陽気に誘われて次々と開花をしていました。春の早朝、イオンシダリをはじめとする丸山公園の桜、いかがだったでしょうか。この動画が気に入られたらコメント、高評価をいただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお目にかかりましょう。ややでした。京都駅からのアクセスです。京都駅前烏丸口 D2 バス停から86-206系統に乗車。イオンシーバス停まで約20分、イオンシダリまで徒歩約5分です。